GS プロやってみます。さっきミッション作ったんでうまく飛ぶかどうか分かりませんが、ミッション1、ミッション1がこの映るかな、芝生広場なんですけども、でこのミッション1でどうすんの、もういきなり飛ばせばいいんかな。衛星数10個、衛星数は10個、バッテリーはあるし、このマークは何だろう、右下のこれは、えい、あこれはカメラだ。カメラ真下向いてほしいんだけどな、どうすればいいんだろう。いや、とりあえずこの右上の飛行機マークを押してみよう。えい、まあ何もこらん。えい、ああカメラがね、この芝生で、芝でカメラがね、キャリブレーション中が行ったり来たりしとって落ち着かないんだわ。困ったな。一遍止めよう。ちょっと平らなところに場所を移動しました。こんな場所です。これで飛ぶのか飛ばないのか、まだ GPS が来てないので何とも言えませんが、機体の現在地は特定できません。まだやっぱり GPS が入ってきてないんで現在地を特定できてないんだと思うんですが、あ、これで衛星数が8個になりました。衛星捕まえてきたので、もうすぐ現在地は特定できる。13個になりました。これで、あ、ここで特定できたかな。この場所かな、もしかしたらこの飛んでるマークがそうかもしれない。これで、あ、これかな、違うな、まだ飛べない。13個あるけども飛べない。カメラは OK、ドローンですか。ええ、空中撮影、まあ、調査されないんですか。うん、これからこの林、杉林とかそういうところの上と、飛んで調査しようと、うん、今ここで練習、練習です。あ、研究所の方、森林研究所の、はい、だからその研究所もったいないかな。ええ、今年買ったんですけど。そうですか。じゃあそこにあるツツジちゃん、なんてツツジかね。いいツツジの名前げ、うん、黒船はわかります。あ、ごわ、いや、うん、黒船ツツジ、いやちょっとわかります。研究してたらわかる。ツツジはね、樹木ならやっとくけどね、ツツジの詳しいこととかどうかな。はい、ありがとうございます。すみません。
コンパス構成がなんかまだやってないのみたいからちょっとやってみます。あれ？現在地も出たんだけどな。現在地も出たし、なぜ飛べないのか。飛ぶのはどのボタンでしょう。これはなんだ。違う違う。あ、地図になった。衛星と地図の切り替えだ。これはなんだ。北が上か。飛べない。正常ならやっぱコンパスがダメなのかな。コンパスがダメだからかな。もう一回。どうして正常になってくれないんだろう。一回作らないためなんかな。どうすっかな。